大統領は何度となく国民や兵士たちに向けて真実を語ろうと放送を繰り返した。だがその全てが副大統領と将軍たちの率いる中央政府により敵による謀略と決めつけられ封殺された。ましてや敵であるユーク軍が戦いをやめるはずもなかった。大統領は海兵隊とともに首都に自身で乗り込む必要があった。それは命がけになった。大統領はやってみるさと笑って空母を飛び、その直後にバートレットから3度目の暗号文が届いた。今度のものには緯度も経度もなく、ある時刻と無線の周波数だけが示されていた。その時刻、みんながスピーカーの前に集った。バートレットがユークトバニア首相ニカノールを保護した。彼はニカノール首相を連れユークトバニア北東部の野戦飛行場を強襲、脱出する計画にある。まずは指定空域に向かい、バートレットからの通信を待て。おそらく彼らの飛行場までの強行突破を支援することになる。任務詳細に関しては指定空域到着後指示する。なお状況不明瞭のため、陸空あらゆる脅威に対応可能な編成で臨め。私の機体を選んでください。隊長、隊長、どの機体にすればいい？対空攻撃、ラーズグリーズ出撃。俺だ。何度かここまでたどり着いて、今草むらの中に車をかごしてるが、そこらにはレジスタンスの連中も潜んでるんだがな、どうも嫌な予感がする。丸七丸五時になったら強行突破して飛行場へ向かう。援護してくれ。愛してるぞベイビー。待ち伏せがあると見てるんだ。情報によれば、最終目標の飛行場にはレジスタンス別動隊がすでに潜伏し、バートレットの到着を待っている。飛行場に至るルート上には数箇所の検問と防御陣地があり、強固な阻止が予想される。バートレットの強行突破を火力によって支援するとともに、必要に応じて上空からの情報を与え、飛行場まで導け。潜伏中のレジスタンスの行動開始時刻の変更は不可能だ。到着が予定より遅れた場合、その時点で行動を開始しているレジスタンスは守備隊に鎮圧され、作戦は失敗となる。到着後、レジスタンスがダッシュした輸送機でニカノール首相を連れ、バートレットは脱出を図る。飛行場へのバートレットの到着を決して遅らせるな。こちらハートブレイク1、脱出ツアー開始。上からの引率頼んだぞ。ここからあなたたちの活躍見させてもらうわね。近場へ、安全な遠回りは時間がかかる。
化されたわ。ムービー、チョッパー、それに、永瀬、ケイ永瀬です。ブルースリー、死傷学科は大丈夫か？彼らに撃たれた薬剤から意識を取り戻しかけておられます。後ろから来るバラードクはもう先月みたいなミスはしないだろうな。聞こえてますよ、大丈夫です。はいよ、突入するぞ。ルビー、エモをぶっ壊してくれ。ジョーリー、撃ってきた、撃ってきた。いいぞ、あれでこそ男だ。すごいな、抜けちゃったぞ。その魅力的な足は縛っててくれ。そんな時ににょっきり出すな。
車は禁物だ。よく狙え。車の運転にはアクセル来たぞ。早く空へ上がらせてくれ。先に回って敵の施設を攻撃しよう。飛行場での行動開始。敵の目は回復で、さもなくば敵の目玉に突っ込めだ。時間はまだたっぷり。安全のために遠回りするのも手ね。分かった。無線で確かめてみよう。
を仕留めろ。一機も残すな。8492を名乗る時、ここで決着をつける。こっちの心配はいらねえ。お前はブラーバクを相手にしろ。見事だ。間違いなくラズビーズだ。オブニーの二の舞は踏むな。偶然の砂漠、勝敗は先送りだ。左逃げるだけさ。俺が撃てなくてもお前がいるからな、ブービー。戦闘機の操縦席はそっちに任せたぜ。おお、よく聞こえるぜ。頼むぞ。機械はいずれ訪れる。それを待てばいい。隊長の動き、これがエースと呼ばれる人なんだ。ブレイズには驚かされる。この瞬間でさえ成長しているのだから。私は落ちるわけにはいかない。グレースの2番機は誰にも渡さない。ミサイル命中。やったやった。焦るな。必ずチャンスにねじ込め。8492部隊、正しくはベルカ公国グラーバク戦闘機隊は全機撃墜された。ユクトバニア首相ニカノールも無事保護。作戦は成功だ。彼が再び帰ってきた。彼はユークトバニアの元首ニカノールを連れ、驚いたことにさらにもう一人の連れがあった。ユーク陸軍情報部の女性少佐、15年前のハートブレイクのお相手である。彼の姿が捕虜収容所で見えなかったのも無理はない。戦争勃発とともに捕虜第一号となった彼は、収容所に着く前に脱走を果たしていたのである。ユークの内情も我々と同じだった。融和主義の国家首脳が音もなく起こったクーデターで幽閉され、戦争拡大への道を歩んでいたのだ。あなたのことは何とお呼びすれば。単に少佐と。本当のお名前は。微笑みが返るだけ。彼女は元首と彼の融和主義に忠誠を誓い、ここまで来た。彼女は一枚のディスクを携えていた。そこには、ベルカの灰色の男たちの企みが隠されているのだという。その暗号コードの解読はできない。装具。あなたの国が15年前の戦争当時作りかけ、平和の訪れとともに、放棄していた戦闘衛星アークバードの復活は、あの恐怖の星をよみがえらせるためでもあった。そしてアークバードの墜落後にも、宇宙基地のマスドライバーは貨物を軌道上に送り出している。あの星が受け取ったのは何。